北海道中空地の中心都市滝川。大正期に羊毛の産地として飛躍し、残った肉は味付きジンギスカンとして滝川から全国へ発信された。お腹いっぱい。長旅に向けて充電完了だな。旧宅銀が建てた昭和4年の銀行建築を見ながら、商店街の日陰伝いに滝川駅へと歩いてみる。北海道の夏は今年も暑いな。グライダーが鎮座する空港のような建物の JR 滝川駅。明日の朝、根室本線の東鹿越行きに乗ろうと下見に来たのだが、なんとホームには国鉄時代のカラーをまとったキハ40富良野行きが横付けされているではないか。こんな時は後先考えず予定変更。こんな幸運逃す手はないよな。列車に乗ってから富良野のホテルを予約するか。懐かしい看板たちがこの駅から始まる道東根室への長旅を盛り上げてくれる。そして走るタイムカプセル。一瞬で国鉄時代の根室本線に誘ってくれそうな頼もしいいでたちのキハ40。国鉄時代には現役で稼働していた石炭産業の設備が車窓に移れば、そこはもう昭和40年代根室本線タイムトラベルの旅にいざ出発。まもなく4番線からは富良野駅が発車いたします。ご利用のお客様、4番線までお越しください。2481で乗務員さん乗り換え確認終了です。ありがとうございました。自由席は1号車から3号車、5号車です。指定席は4号車です。滝川駅の広いヤード。根室本線から大量に送られてくる石炭貨物列車を受け入れ、留萌港へ向かう北行きと小樽苫小牧室蘭港へ向かう南行きとを忙しく入れ替えていたんだろうな。一部の石炭は昭和20年まで4年間だけ稼働した人造石油滝川工場に送られて石油に変えられていたが、大量生産はかなわなかった。建物は昭和27年に大半が撤去されたが、研究所の建物のみが陸上自衛隊滝川駐屯地に残されていて、記念行事などで駐屯地が一般開放される日に見学できる。函館本線と分かれるとすぐに田園地帯になる。都市と都市の間は農地が広がり、民家が少ない。都市の機能が集中していればインフラ関係の維持費も少なく済むから、人口が減少してくると都市の集約が課題になってくるのかな。長い貨物列車を退避させることができる東滝川駅の構内。多くの石炭貨物列車に加えて、昭和56年に石商線の新線が開通するまでは札幌と帯広、釧路を結ぶ特急が通ったわけだから、この区間は相当な過密ダイヤだったのだろう。昭和43年頃の時刻表によると、上り列車は石炭貨物列車が15本、釧路方面から来る他の貨物列車が15本、旅客列車は20本も設定されている。
近づくと早速役者が顔を出し始める。北海道炭鉱汽船、通称北炭の赤間炭鉱釣山。釣山とは質の悪い石炭や鉱石を捨てたものが積もり積もって山になったもの。年月が経って木が生え、ただの山と区別がつかなくなっている。赤平で栄えた三炭鉱それぞれに釣山があり、多分これらの山がそうじゃないかな。右側、豊里炭鉱から専用船が合流してきたはずだが、草木でよくわからなくなっている。赤平駅の構内側線とその向こう側の道路は赤間炭鉱の専用船跡。商品になる石炭と不要な石炭に分別する先端場へ直接線路が乗り入れている。赤間炭鉱の石炭貨物列車は赤平駅の構内に入らず、直接滝川方面へ向かう構造になっている。昭和35年には梅田駅を抜き貨物発送量が全国1位になったとか。草むらの下にもたくさんの線路が隠れているんだろうな。赤間炭鉱先端場の一番奥側にある玄炭ポケットが保存されており、広い敷地を体感できる。その背後は釣山。遠くから見てみると赤平駅のすぐ裏手に迫っている釣山の様子がよくわかる。頂上まで階段で登ることができ、赤平市の観光資源となっている。よその地域では崩れる危険などから迷惑がられる釣山。発想の転換、旧最短地のレガシーとしてこれほど巨大で目立つものはないよな。ところで赤平駅到着の直前にとんでもない遺構が車窓に見える。炭鉱が掘った縦穴、いわゆる縦坑を塞いだ分厚いコンクリートの蓋。近所の人曰く唐突に掘削され始め、完成することなく閉じられたとか。炭鉱の縦坑は通常数百メートルもの深さになるから、そんなものが住宅地に突如現れたらびっくりするよな。排気口が急遽必要になったのかな。炭鉱で重要なのは地下の汚れた空気を排出して新鮮な空気を送ること。汚れた空気を排気する排気口はたくさん設置され、それぞれに取り付けられた排気ファンの絶妙なパワーバランスで成り立っている。炭鉱の行動は日々伸び続けるわけだから、排気口の位置や能力は常に見直され、必要が生じたら速やかに排気口を作らなければ地下の人々の人命に関わる。そんな背景があったんじゃないかな。地上からはわからないが、この地下には縦横無尽に張り巡らされた地底世界が存在する。炭鉱の釣山は元山とも呼ばれ、お菓子の名前になっている。炭鉱とお菓子の関わりは深く、炭鉱で働く人は仕事上がりに甘いお菓子を好んで食べたらしい。確か九州のひよこまんじゅうも炭鉱のお菓子がルーツだったよな。慌ただしく行き来するおびただしい量の貨車をさばいた信号扱い所。24時間ずっとプレッシャーの中にあったのが嘘のように、まるで抜け殻のように佇んでいる。真っ白に燃え尽きただな。住友石炭工業赤平炭鉱へ分岐する専用線はレールが一部残っている。その先には大量の石炭を地底から引っ張り上げた第一縦坑の櫓が誇らしくそびえる。赤平市炭鉱遺産ガイダンス施設として保存され、申し込めば内部も見学できる。
左側には炭鉱の下請け業で財を築いた山田三郎氏の邸宅が。さらに進むと、これ決して川ではない。赤間炭鉱の本坑と先端場をつなぐ分担軌道が通っていた堀、開口橋っていうロマンをかきたてる名前の橋がかかる。この先、道路との併用橋、赤間橋で空知川を越えて石炭を吐き出す鉱口、赤間本坑に到達。本坑に3つあった鉱口はすでに埋め立てられているが、鉱口の横で祀られていた鉱口神社の鳥居だけが残されている。町の高台に大きな駅舎を持つ茂尻駅。裏手にはやはり大きな炭鉱、茂尻炭鉱があり、大勢の炭鉱夫が住んでいた。2駅連続で3炭地、規模がでかいよな。茂尻炭鉱は釧路の湧別炭鉱が経営していた。両者はこの根室本線でつながっているものの、あまりにも距離が離れているよな。赤平炭鉱の第一立坑櫓に負けていない立派な櫓がそびえていたらしいが、残念ながら撤去されている。鉄くずは金になるから、日本では櫓が残っている方が奇跡なんだよな。この先しばらく共にする空知川の名前はソーラプチペ。アイヌ語で滝が幾重にもかかる川から来ているそうで、滝川の名前もここから来ているそう。お、線路に鹿がいたのかな。あ、いた。北海道の鉄道でよく出くわす光景。鹿の見ている世界は青色らしいから、たらこ色のこの車両は黒い塊に見えているのかな。黒い塊がピーピー言いながら近づいてきたら怖がって逃げそうなもんだけど。旧高根信号所からは芦別線という重要な路線が分岐するはずだった。今でも若干面影が残る。芦別地区の炭鉱から留萌港へ石炭を運ぶには、滝川駅で進行方向を逆にして函館本線を北上し、さらに深川駅でも進行方向を逆にする必要がある。 SL の付け替えなどに相当手間がかかったんじゃないかな。芦別線を敷けば進行方向を変えることなく留萌港まで石炭を運べる。建設が進んでいたものの土地の確保がうまく進まず、昭和44年工事休止。石炭産業の衰退により本来の目的を失い、昭和47年予算凍結。ついに一度も列車が走ることはなかった。滝川赤平駅と同様に右側に広いヤードが見えてくれば芦別駅に到着。芦別地区にも多くの炭鉱が栄え、この駅に石炭が集まってきた。石炭だけじゃなく近隣の炭鉱で働く人たちも集まってきたから、駅前には広い範囲に商店街が形成され、今でも人々の息遣いが聞こえてきそうな雰囲気。昭和30年の人口は現在の5倍以上、約6万8000人。夏は草木に覆われるが、春先に来てみると未だにレールが敷かれている様子がわかる。24時間ヤードを煌々と照らしていたヤード灯は最近撤去されている。芦別独自のとろみのあるスープガタタンはおすすめ。多くの炭鉱夫に愛された味なんじゃないかな。また炭鉱夫になった気分で食べに来たい。